さあ、第1回、1周年、本当におめでとうございます。まあまあ、予想通りの時だな。ちょっと塗りが弱いよね、うちのチーム。クマちゃん思ってるかもしれないけど。塗る前にもキルするしかない。あれ多分4点だよな。激しいね、いきなり。OK。相打ちか。やべ。いい勝負だな、これ。タイミングだね。しょうがねえ。このぐらいのリードしょうがないな。ちょっと前上げたいな。和子くんがこれきちっと仕上げるな。頑張んないとだろうな。やべ、うめえ。二番さんもうめえな、やっぱり。二番さんもほぼ S プラスみたいなもんだもんな。押し上げのタイミングきついなぁ。OK。裏取ると思っていくなぁ。行くよ。ここ大事に行きたい。きついな。でしょ。ここリード取りたいな。やべ、バリア。OK、ナイス。いいバリアもやっぱり残してくれた。きつー。OK。OK、ナイス。これいい。絶妙。いいね、ライオ、いいライオいた。やべ。いやー、しょうがねえ。これはしょうがねえ。これはしょうがねえ、オルダン。ラスト30秒、これ気合いでよ。ここ気合いでしょ。バサイさん、ライオ貯めていいよ。本当に、最後ライオ大事なんか。前線俺とクマちゃんとゲイ君に任せていい。
ナイス。オッケー。ナイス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 。あぶねえ、強えわ。強かった。強かったね。46、わー。浅井さん助かるわ。前半俺全然動けなかったけど。強いわ。やっぱ、和子くん、プライムが怖い。でも多分相手もね、同じこと思ってる。こっち強くね、みたいな。でもお互い思ってると思うよ。さあ行きましょう、後半。ガチエリア。色変えるか。デス48、守備のカズッコくんとカクランの名詞がやばい。そう、デフタマンさんもさ、結構ムラッケルとかあるじゃん。いい時いいじゃん。スパチョとか2人ぐらい抜いてたから。怖いよ。ガチエリア、俺ここ負けた記憶しかねえな。先に言っておきます。俺ここ苦手ですよ。先に言っておきます。俺ここ苦手。どうしようかなぁ。ここ苦手なんだよ、本当に。しかも、風子くん防御ガン積みだったもんな。それ破るにはやっぱこっちも攻撃積むしかないんだよな。でもそうすると逆境塗りがな、エリアも行きたいもんな。ちょっとイカ速捨てて攻撃乗せるか。もう、風子くん対策しかないわ。できればここで仕留めたい。縄張りはちょっと分が悪い、こっち。カズコくんの時、ミョンくんの方が、こっちのメンバーよりも賢いからさ、押し上げが。縄張りには回したくない。やべ、カズコくんリッターできた。あ、プライムとリッターの掛け持ちか。あ、そういう技ね。なるほど。そういえば練習してたもんな。カメラ感度のやつ。あっぶね。やばい。一体何やとこれ。なんかあそこ届かねえな。多分、西君かな。あそこにいるの。これはね、ちょっと射程やべ。スパシャってんの。まずい。まず。きついね。これはきついね。あっちの守備かてぇなぁ。フォーメーションがきつい。一旦落とした。どっから抜けたか。やべ、ミョン君裏行った。ミョン君裏行ったよ。どっから来る。頼む。あー、ごめん。ミョン君が厄介だな、やっぱり。違うな、俺西君とあんなにやってもしょうがねえよな。やべ、スパショ。あっねえ。リッタータイミングよく抜かなきゃあんまり。うめえな、詰め方が。うわぁ、バリアカサギと負けたか。
ちょっと止めに行かないとな。しょうがねえ、これはしょうがないでしょ。やべ、パリアミョンくん、ここペナルティつけたらまずい。塗ってくれ。OK。OK。よし。強い。強いぞ。敵、こっちも強かったけど。149、すげえきつい、わらわら。きつー。相手も全然近づいてこないんだもん、カズコくんも西くんも。強い。いいね。俺の裏取り悪いけど、うまくいったぜ。デス50、はー。はー、マジで強い。はー、このまま行きましょう。こういうの決勝で負けたりするんだよな。こういういい試合して決勝とかでもう一回さ、あ、やります、やります。こういうのさ、トーナ、グループでいい試合しておいてさ、決勝で負けたりするんだよ、これ。俺知ってるんだ。さあ、最後は、行きましょう、ゴーニーガロンで。見せてあげましょう。私の A プラスまで落ちたゴーニーガロン。ノバはよかった。縄張りだぞ、お前ら。神は死んだ。縄張りだぞ、お前ら。よかった、俺もなんかエスプラスらしいちゃんと実績出して。考え直して、わらわら。な、みんな、もんがらだぞ。この射程の短さ、大丈夫か？向こう岸まで届かないぞ。届かないぞ、向こう岸まで。大丈夫か、こんな装備で。デス55、あかん。大丈夫か、こんな装備で。しかし今のモンガラはね、相手チームにとってかなりね、適してたマップだと思うよ。バルスピードリッターの。よく覆したよ、みんな本当にありがとう。やべやべ、ノバの癖が。ここほら、ハット君でみんな使ってくれ。嘘でしょ、カズコくん。そうでしょ。どうやって殺したんだ、そこの敵を。敵2人どうやって殺したんだ。くっそ、カズコくんね。ビーコンいっぱい置いてくれ。いいね、ゲイ君大丈夫か。いいよ、いいよ。ゲイ君に任せるか、タイマーは。くそ、ダメだ、ダメだ。アニシ君か。いい動きだ。たぶん多分ね、お前ら自分自陣ずれと思ってる。お前ら自由にやりすぎやと思ってると思うけど、うちのチームはフリーダムだ。これ裏入ってるのかな、一人。大丈夫だよな。よし、ナイスナイス、大王。
やばい、やばい、やばい、話なんだよな。死んで。なに。クソ、シールドのせい。そろそろ閉まろう。ハサミ打ちだ。俺は右から行く。みんなは左。うわー、やばい。中央ピンチ、中央やばい。無理無理無理。絶対、自陣は濡らせない。たまには守備的なこともするか。あれ、バリアだね、スペスピって。行ってくるわ。最速キルタイムを見せる、ボーニーガロン見せてる。キー、やっぱりバリアだよな。やばいやばい、メガホン好きだらけ。頑張れ頑張れ。やばい、これストキョンさんの名言使っていいですか。僕まだゼロキルなんだが。マジかよ。よえー、俺のゴーニーガロン。鼻くそだな。ちょっとストキョーさんの言葉借りるなら、僕まだゼロキルなんだ。よえー。あ、1キルしてる。あ、そっか。メガホンで家族に落としたんだ。危ねえ。